届け出方を見落とさない市街角域内の農地転用では、許可ではなく届け出が問題になる場面がある。選択肢は、ある、またはない。正解は、ある。理由は、市街角域内の地は、許可と届け出の違いを確認する。きっかけは、農地転用なら全部許可としない。詳細。問題一覧は、動画詳細へ。